台風通り過ぎて気持ちいいよ。台風通り過ぎる。人が通って飛びにくいな。人が通って飛びにくいな。さてと、どうも、ひです。はい、10月13日の日曜日、これから映画を見に行きたいと思います。やっぱ日曜はね、まあまあ人が多い。今ね、おっちゃんがね、同じの見ようとしてる。今もうすぐ始まりますね。ちょっとお待ちください。
陰キャラの人ってさ、顔の表情でわかんだよね。ちょっと今ね、今ポスターの前の車、本当車の中で撮ろうとしてるんだよ。大丈夫かな。はい、じゃあ後で感想を述べたいと思います。